寺社奉行藤井源之助、領内の社事統制の任を預かる役職を担う男である。だが己が地位を利用して私腹を肥やしていると密偵より知らせが届けられた。国に損失を与えた罪は許しがたく、その命でしか償うことはできない。何か嫌な予感が。何奴だ！Oh.